はい、速稼塾の久保です。今回もガチンコマッチョクラブで体を鍛えていきましょう。まあやっぱりね、中年になるっていうかね、40を過ぎるとなかなか体を鍛えようと思っても時間が取れなかったり、やる気が起きなかったり、それからちょっとね、人に見られるの恥ずかしいみたいな気持ちがありますよね。まあでもやっぱり筋肉をつけていくことによって得られる効果っていうのは非常に高くて、やっぱ心筋梗塞のリスクを下げたりとかですね、免疫力を上げて、まあいろんなね、風邪とかインフルエンザみたいなものにかかりにくくなったりするわけなんですよ。まあそういった意味も込めて、まあ筋トレをお勧めするんですけども、やっぱその時間が取れないところに対しましてですね、このガチンコチュクラブのミスター M さんは全てね、1分でできるようにプログラムしてくれてるんですよ。今回は背中の筋肉を鍛えるプログラムだったんですけども、非常に簡単なんでね、なんかね、こう最近はテレビ見る人はあんまりないと思いますけども、もしテレビを見るような瞬間がありましたら、うつ伏せになってね、1分だけやってみてください。ちょうどですね、バラエティ番組など CM がだいたい2分ぐらいで設定されてると思うんですよね。その間にできると思いますので、耳で CM を聞きながら、一生懸命ね、背中を鍛えていったらいかがでしょうか。それでは動画説明欄からミスター M さんの筋トレの模様をご覧ください。ドーン。はい、では今日はね、この後半の動画の方ではミスター M さんへのメッセージ、そして、YouTube をされてる方へのメッセージになります。YouTube ってのは動画を作っただけでは、まあ、視聴回数が上がっていくわけではないんですよ。動画を作って、その動画をですね、自分で人に紹介していくってことをしなければなりません。まあ人気のね、YouTuber さんになると上位の方に、検索上位の方に上げてくれるんで、再生数が一人で上がるんですけども、まだね、チャンネル登録者数がまあ1000人2000人も満たない方とか、動画を作っても再生数がやっぱりね、1万2万といかない方に関しましては、ちょっとした仕掛けをする必要があるんですよね。でその仕掛けをすることによってちょっとだけ可能性が高くなります。それがね、動画説明欄なんですよ。説明欄のこの今ミスター M さんも書いてくださってますけども、もっと見るところをこうクリックしますね。でここにね、いろいろ書いてくださってるんですけども、ここもまあキーワードになっていくんですけども、フリーランスとかね、孤独とか陰キャラとかウォッチとか、こういうのもね、もちろん検索にかかりやすいキーワードを入れておいていただきたいんですけども、肝心なのが入ってないんですよ。それがね、 URL です。考え方としてはこういうふうにやっていきましょう。ここでね、筋トレとかやると人気の、あ、これいいですね、638万回転、このね、有名な筋肉の動画があります。みんなで筋肉、こちらの URL をね、こう URL があるでしょ、ここをねコピーするわけなんですよ。でこの動画説明欄に URL を組み込んでいくんですよね。で URL の他にこのタイトルも組み込んでいきましょう。これもキーワードになりますから、で、これをクリックして組み込んでいくっていう。ちょうどね、こういう風にするってことなんですよ。こういう風に。ここ、説明文と URL があるでしょ？したら、ここにある URL と、今、ご自身で作った動画のね、URL が関連付けられるんで、すぐに効果が出るわけではないですけども、動画を作るたんびにそれをやると、このね、人気の動画の、こっち、ここのね、右側の、おすすめ動画に出る可能性が少しだけと上がって、少しだけ、本当に少しだけですよ、上がっていきます。まあですんで、まあ有効かなということですよね。で、できればですよ、自分の動画が人気になってきたら、動画説明欄に自分自身の動画を URL を貼るってことになります。まあ私のね、動画の中でナイトライダーってのがありまして、これ47万回転再生されてるじゃないですか。これをちょっと観察してみましょうか。はい、ここにね、ほら、こういう風に再生数の多い動画の URL を貼るんですよ、ここへね。そうするとここに出やすいんですよ。まさにここに出てます、私の場合は。軌道その1ってのがあって、こっちに軌道その2、こっちに軌道その3ってありますよね。こういう風に関連動画に出やすくするためにここに貼ってるってことなんですよ。まあちょっと参考にしてみてください。